はい、どうもこんにちは。 BWW です。今回は先日受けてきました普通ボイラー溶接士の試験に関して、どうでしたかっていうようなことを持ち物とかコメントいただきましたんでお答えしたいと思います。あくまでも個人のね経験っていうか、こんな風でしたっていうのをお知らせするだけで、試験対策とまではいかないかなと思うので、あくまで情報の一つとしてね捉えていただいて参考にしていただければいいかなと思います。はい、持ち物ですね。まず持ち物、これ実際に使った溶接棒です。私は B14 の 3.2 と 4mm 使いました。あらかじめ乾燥機の方に入れといて、少々乾燥させて、それから持ってきました。試験会場にも乾燥機あるんで、早めに行って入れておくっていう人もやっぱりいますんでね。次、面とマスクと革手、これ必須ですね。あとこれマグネットに関してはまた後で説明します。チーピングとワイヤー、これ会場にももちろんありますけど、細かいものとか取りたいなと思ったんで、一応持ってきました。あとこの缶ですね。これは試験の時に溶接ジャーってしたら、この使い終わった溶接棒基本的に捨てれないらしいんで、持って帰ってくださいっていうような風なんで、これにじゃんじゃんこう入れて持って帰ってきました。ただそんだけですね。こんな感じですね、持ち物。あと何かあったかな。そんなないと思いますね。で、学科試験の受けた時にこの溶接の実技試験の案内がもらえるんで、それにいろいろ書いてあるんで、それ読んでもらえればそんな特別なことは書いてないのかななんて思いますけど。はい。で、試験のね実技試験やる状況ですね。要領図、こんな感じでやりますね。こっち側が特別級で、こっち側が普通ですね。なんでフラットはこの台に置いてやってください。縦向きはこれでコッターで押さえて板を挟んで、そこでピューッと溶接していってくださいということです。仮止めが始まったら時間カウントされますんで、仮止め始まって、それから、仮止め終わったらルートの確認でフラットやって、フラットが終わってから次、縦向き、それも全て試験官にお伝えするはずだったですね。確かそうだったと思います。で、仮止めは、これが練習で使ったピースなんですけど、こんな風になりますと。9mm の板を裏手でジャーッと、本当はもうちょっと、本番はもうちょっと大きいんですけど、雰囲気ですね。でこれ黒革と貝先取ってあるものだと思ってください。マグネットでピッとつけます。ルート間隔合わせておけばすぐにピッピッてつけれるんで、こっちも時間がすごく節約されるかなと思います。で一応マグネットで押さえてあるんでね、こっち側が狭くてこっち側が広いとか、そういうのも防止できるかなと思います。はい。今回はそれぐらいですね。もう一回次溶接機のことについてもお話ししたいと思いますので、次にします。では失礼します。